ロー YouTube キジトラハウスキャットビデオ。昨日のアンチは今日の友。あ、呼びがありましたね。皆さんおはようございます。2022年4月25日月曜日の早朝です。ただいま5時頃ですね。さあ、キジトラさんいるでしょうかね。ジョギングの時代が来ました。いるよって。あ、いたキジトラさんだ。わ、雨が上がってるね。食べる？ベルが鳴り、収穫作業が始まります。キジトラさん、朝のお食事になります。お仕事です。始業時間開始になりますね。早朝の始業時間開始です。監修も手を叩いております。ユニバーサルベーシックインカムの支給ですね。羨ましい限りです。ほんと羨ましいですね。我々もそういう風になりたいもんです。あ、モルス信号だ。ギョロリ、白いお猫さんを睨みます。いきなり立ち上がり来ましたね。白いお猫さんですね。野良猫たちもお腹を空かしていますからね、この時間帯ね。朝は食料の調達の時間になります。またキジッタで監修を呼んだんでしょうね。白いお猫さんだ。例のキジートで商売上手ですね、キジドラさん。月曜の早朝で監修は5万人も入っております。スタンドがもう壊れそうですね。キジシロさんだ。ギョロリー。長い睨みが続きました。キジトラさん、怖い目つきですね。あ、チワ君からモルシンゴだ。白いお猫さんだ。ギョロリー。目が怖いですね。野生のようです。ジロリ、野良クロさんだ。神耳になっております。白いお猫さんも気になりますね。千葉くんからの申しのキジシロさん警報ですね。キジシロさん警報、一生懸命モールスのボタンを押しています。キジシロさんだ。ギョロリー。野良猫にはね、神経を使いますからね。ほんと一匹ですからね。四方八方から来ますからね。まるでモグラたたきのようです。あ、チワ君からの申し子だ。チワ君からの申し子です。キジシロさん警報ですね。一生懸命モールスの信号をしています。モールスの信号をしています。ジロリ、キジシロさんだ。しつこいですね。四方八方から本当に来ます。皆さんに朝食が配られました。あ、チワ君からのモールス信号だ。またか。チワ君からの申し子、キジシロさん警報ですね。ギョロリー。キジシロさんだ。後ろの方を向いている。睨みが長く目が怖いですね。チワ君からの申し子です。今度は左からですかね。ジロリー。キジシロさんですね。睨みが長い。すごいですね。立ちだよね。それでもね、一匹で守っていますから、すごいですね。四方八方は野良猫の世界ですね。また旅を振りましょう。ちょっと落ち着くかもしれませんね。気持ちがね、安定することでしょう。監修も手を叩いております。もう払い戻しはね、ここまで来ると不可能です。払い戻しはできません。ジロリー。キジショウさんだ。後ろだ。いきなり向いた。キジショウさんをぐるっと睨います。ジロリー。お、ギョロリ。もう猫がうるさいですね。自分も猫だろうけど、尻尾を下げた元気のないプーチンスタイルですね。どこかのプーチンと同じですね。キジショウさんだ。ジロリー。おー、後ろだ。しつこいですね。今日はキジショウさんばっかですね、ほとんど。ナスさん、ピタバニさんも来ております。ゲストさんですね。手を振っています。七夕さんからはですね、猫ちゃん2匹来ています。
観衆が手を叩いております。カリンちゃん、チビちゃんが来ています。可愛いですね、カリンちゃん、チビちゃん。他のゲストさんたちも大勢来てくれています。ありがとうございます。観衆が手を叩いております。あ、モールス信号だ、白いお猫さんだ。白いお猫さん警報が出ましたね。ジオリー、ゲストさんたちにはチュールの支給です。七夕さんにもチュールですカモメの軍団ですね。なんだ、カモメの軍団が随分飛んでいます。一割来ますね、これはね。ちょっと不気味な予感です。何か嫌な予感がしますね。どん深い闇の予感ですかね。カモメは海の鳥ですからね、イコール鳥海市。あ、雷が落ちた、鳥海市のフリーエネルギーだ、雷だ。噂をすれば雷が落ちた、鳥海市のフリーエネルギーが落ちてきた。雷が落ちた、鳥海市のフリーエネルギーだ。雷が落ちた、鳥海市のフリーエネルギーに那須さんが出てきました。那須さんもちょっと痺れています。雷が落ちた、鳥海市のフリーエネルギー、那須さんびっくりしています。那須さんが痺れています。雷がまた落ちました。キョロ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 、いつも来てるんですけどね、那須さんね。あ、雷が落ちた。黒猫はもう黒焦げになっております。鳥海市のフリーエネルギー、雷が落ちた。みんなびっくりしています。貴賓席です。那須さんも隠れちゃいましたね。雷が落ちた。黒猫は黒猫でした。今まではね、白猫だったんですよね。こんな立派にね、黒艶の猫になってしまいました。雷が落ちた、鳥海市コイルです。雷が落ちた、鳥海市のフリーエネルギーだ。天才科学者ですね。雷が落ちた、鳥海市のフリーエネルギー。雷が落ちた、鳥海市のフリーエネルギーです。雷が落ちた、タルタリア帝国出身の鳥海氏です。雷が落ちた、鳥海氏コイルです。タルタリア帝国の科学者です。雷が落ちた、雷発生機です。鳥海市の雷が落ちた、鳥海市のフリーエネルギーだ。ベンガルは一般席からの感染で黒焦げになって痺れていました。キジトラさんもちょっと場所を逃げていきました。鳥海市のフリーエネルギーです。雷を避けています。雷が落ちました。雷は収まったようですね。しつこい雷のトンネルでした。キジトラさん、立派な黒焦げになってしまいましたね。今全員痺れて立つことができなくなっております。フラフラですね。植物園のパトロールをします。野良猫は来ていないか、怪しいものは来ていないか、野良猫が踏み荒らしてないかと、自分の植物園のパトロールです。雷の被害と水害といろいろありましたからね。野良猫の警備も欠かせません。キジトラ城の警備に行くそうです。北門からちょっと入るようですね。野良猫の匂いかにゃ、ちょっと匂いを嗅いでいるようですね。ちょっと見えるかな。クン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 嗅いでおりますね。怪しい匂いだにゃーって感じですね。キジトラさん、そう思ってるのでしょう。見覚えある匂いだな。キジシロの匂いだにゃー。
こんなとこまで来るのかみたいな感じで言っています。後ろからまたね出てきましたね。キジトラ天然水もいっぱい溜まっております。昨日の雨でですねまた湧き水が増えたようです。もういらにゃい、いっぱい食べたもんね。腹8分目でやめておきます。キジトラさんまた食べればいいにゃ。お立ち台を降りていきました。キジトラの池を見ています。キジトラ植物園の管理でしょうかね。まずまず大丈夫だっていう感じです。今朝のお話はここまでになります。ドラクロさんコースへ配達に行くのかな。気持ちのいい早朝です。5時台ですね。キジトラさんパトロールへ行きました。皆さんいつもご視聴くださりありがとうございました。よろしければチャンネル登録、グッドボタンをよろしくお願いいたします。皆様とはまた別の動画でお会いいたしましょう。それではバイバイです。